い、ここがちょっと見えるかな、タク駅なんですが、実は前のタク駅を知ってるわけではないけど、これは明らかに新しくなった駅舎ですね。すごい綺麗ですね。してる人もいるんでしょうね。すごいですね。列車交換ができるようにこれも2つの線路になってるみたいです。ちょうど踏切があり始めました。安全側線ってあれだけ1両分あればあんだけ行けばいいんですかね。こっちの踏切が鳴っているので、多分唐津方面からの電車が来るはずです。来ました、来ました。黄色い列車の YDC125 2編成ですね、佐賀行きです。たまたま無料駐車場があって、目の前に唐津線があって、その奥、これツタですかね、で絡んでますけど、ちょっとよくわからないんですが、多分石炭を落とすあれだったんじゃないのかなと思うんですね。あ、この花も綺麗なんですけどね。ここの柵自体は昔炭鉱が多かったんだろうかな。なのでこれ多分石炭の積み出し量だと思います。これがよくわかんないですけど、上からオーバーフローしてるっていうのがね、どういう作りなんでしょうね。まあそんなことはいいんですけど、なんかこうツタが絡まって時代を感じさせて、ちょっと逆光なんで分かりづらいかもしれないんですけど、こんなのがありました。さて、歩いてきました。これが書いてあるように小木駅、駅舎。なかなかこう古いのをそのまま使ってありますね。ちょうど列車も来たかな、行ったかな、来たかな、列車も来ましたね。例によって黄色だけではないか。 IDC かな。なん
らか駅舎の一部が燃えているように見えるんですけど、火事があったんですかね。